もう回数多いでしょ。さすがにね、3時だからね、うん、3時好きなんだもんね。当時の状況から何か分かることだったら何でも。ナイフはどこにあったんですか。秋代さん、あの木の下にあったのよね。拾ったのは何時頃ですか。秋代さんは認知症を患ってらっしゃるんです。今までも時々徘徊に出ることがあって、今朝は7時半頃施設にいないことが分かってみんなで探してました。じゃあナイフを発見したのは朝方で、ナイフを捨てた男性を見たと言ったんですね。ええ、私にはそう言いました。おしま、入り血のついた着衣もこの周辺に遺棄した可能性がある。徹底的に捜索してくれ。テレビ朝日が自信を持ってお勧めする今あなたに見てほしいイベント情報。感激大つけ麺博プレゼンツ日本ラーメン大百科。なナンバーガーすげえや。ナンバーガーナンバー博覧会だからすげえ。うん、それはしょうがない。うん、それはしょうがない。大久保公園で11月26日日曜日まで開催中。詳しくは大つけ麺博で検索。ガルフファンミーティングインジャパン開催。ガルフの誕生日をお祝いする昼公演とクリスマスをテーマにしたファンから限定の夜公演をお届けします。詳しくはガルフファンミーティングで検索。しゃしゃニューアルバムミリオンセラー記録、トレジャーの初となる日本ファンミーティングの追加公演が決定。これもなんか作るんですよね。何作るんだろう。で生産してんのか。うん、そうそう。忠信さん、なめろ終わりましたよ。どこ。最近目見えにくいんだよ。忠信さん、目が、目が漫画みたいになっちゃってんじゃん。まあ、事前にやると一緒だからね。うん、もう料金どこどこ決まってっからさ。そのさ、ズワイガニも釣れますよ。カニの中、そう、生のズワイにデカコのズワイ、丸ズワイがたっぷりと釣ってみて。好感持てるわ。ハリヘア待てぜ。フランス、コラボ実施中。森でナイフを捨てた人の顔思い出せるかな。森、顔、そうそう、どんな顔だったかな。顔の形は丸顔だったかな。それとも丸い、丸い。では新着ニュースがあります。タッチすることで詳細を確認できます。
証言通りに作成したんですけど。やはり無理だったか。子供？それで捜査の状況はどうなった？ドアの鍵がかかっていた以上、ホシは合鍵を使って侵入した人物としか考えられません。その線で捜査を進めています。そうか。未解決のまま部長を送ることはしません。一週間のうちに必ず保証を上げてみせます。どうしてそんな質問に答えなきゃならないんですか。上田が出るのなんだ。10時以降どちらに、家にいたに決まってるでしょ。本当ですか、奥さん。主人はずっと家にいました。山原海一39歳、仕事は青梅市内のエステサロンで店長をしています。山原は家にいたと妻さらえ47歳は証言していますが、夫をかばっている可能性もあります。アパート周辺で目撃者は出ないのか。21時駐車禁止になってるけど、みんな止まってんじゃん。うん、関係ねえよ。
宅を調べさせてもらいます。でも南湖のものはもうこのうちには。返事点捜索開始。はい、はい、ちょっと南湖の部屋だけじゃないんですか。そして娘さんのためです。捜索に協力してください。捜査どうなってるんですかね。家宅捜索では結局何も出なかったのよね。立原さんにすれば帰り道のついた着衣まで何でしょうか。手袋痕あり。ああ、しかし妙だよな。わしは手袋をしていた。その手袋にもこの先帰り道がべっとりと付き、タンスの取っ手に血痕が付着した。ベンツはベンツ、ベンツベンツだね。うん。
あんたみんなほぼもう全グレードにあるんでしょ。聞いたことない、知らないけど、うん、あのベンチなんでナイバーハとかさ、そういうのはねえかもしれないけど、うん、前にあいつで亡くなった。神さんにも先立たれた。綺麗な奥様だったそうですね。一人身だから定年後は気楽なもんだ。でも寂しくなるな。パトロール行ってきたのか。ドラベッタリーしてた。始まった、うん、この口の本末は新しい死体の生活反応、つまり生きた体が水中に。あんなのだと届かねえだろ、高くて、うん、手に標語碑、白くふやけたような塩が生じてない。手の色からしてどう言われても2時間ってとこだ。取れるのは使えない、ないからね、うん。それで女の高いところを火事になったら回すだけだろ。自殺か、うん、あれはばあさんは星を目撃した。記憶が戻ることを恐れた星のばあさんを殺した、ね、うん、その可能性は否定しない。いつものお前らしくないな。気持ちだけど、あの発音シャーシーだもん。大した長いがねえんだけど。なんで可愛いったんすかね。あの可愛い子には森を通らねえもんね。この間も秋葉ちゃんは森へ行った。鳥の声を聞きに行ったのかもしれません。鳥の声、2年ほど前でしたか。秋代さん塞ぎ込んでた時期がありましてね。私なんか長生きしても仕方がない。もう死にたい。何言ってるんですか。すごいな、高層ビルはな。たまには森へ行って野鳥の声でも聞くと気持ちが晴れますよ。格好類の鳥があの森にはたくさんいます。ホトトギス、ツツドリに11、これが一番先でした。11はその名の通り11って鳴くんです。私の勧めた通り、秋代さんは森に行くようになって元気を取り戻してくれました。認知症になった後も自然と足が森に向いたのかもしれません。おばあちゃんがこちらの施設に入所した。石川島の盛況があったってことは、ここら辺石川島の人がいっぱい住んでたんだろう、うん、やっぱり10年前。なんか出てかないよ、タクシーは。まあ、セイ君。秋代さんの部屋は見せてもらいます。まあ、俺でも見せたんだろ。こちらです。だから、無視って行きたくないわね。うん、あのタクシーの人に行けなかったんだからね。うん、無視って行きたくないわ、信号無視して。行き先が違うのか、うん、バス停。7番乗り場だって。そんなにいっぱい乗り場があるんだ。ごめんなさい。
田舎運転だね。しかも田舎ナンバーだから、うん、それは分かるけど。福島の街の中で走るんだからね、うん、福島市内バンバン行くんだろ、ボンボンボンヘヘヘって、その橋を見せてくれよ。この先一般道、ナビで走ってんのかだと思うよ、このとこ走ってんだから。おばあちゃんが今朝8時半ごろ男と一緒に森に入っていくのを見たんですね。その男ひょっとしてこの人物じゃないですか。いやここの油屋も油タンク壊してこんなマンション作っちゃったもんな。すげえな。山瀬町で事件があったでしょ。あのアパートの大家さんですよ。今朝あの森には行きました。私バードウォッチングが趣味であの森にはよく行くんですよ。会社だからあれかな、自分家で銀行から金借りて作ったのかな、うん、裏目で途中で別れました。いやこの時にミリンが中でないけど売ったかもしれないけど、うん、ドラマが会社だから、油タンクだからよ、うん、会社だから、うん、それは102号室の藤島さんのところに山原さんの隣の部屋に。何し夜7時頃202号室の住民から苦情の電話がありました。下で夫婦喧嘩をやっていてうるさくてかなわないから何とかしてくれって。それで注意しようと思ったんです。でも奥さんが出かけるのならことを荒立てるのもどうかと思って。隣の部屋から何か聞こえませんでしたか。さあ別に聞こえなかったよな。内容になっちゃったもんな、うん、つまりその亡くなった安田明夫という女性がフリム、うん、この辺のこの辺でフリム、このマンションが黒い、あれもフリムね、うん、そうです。あの左のあれが一番古いんで、うん、去年8月生コンや認知症を患った。年賀状を出そうと思って何度も書こうとした。だが書けなかった。だから今年は届かなかった。ここは町工場だ。三菱だったんだけど、三菱なくなっちゃったからエネオスになってたな、うん、あら譲んなくちゃダメだよ、チャリンコに。赤紐だ。え赤、あ赤か。もう来る時は青だったんだ。青じゃねえな、黄色かなんかだな。あそこで赤になったってことは最高だからね、うん、でも後が東京都民なんだね、うん、え、うん、あっちばっきめんな、来るよ、関係ねえよ、行っちゃうよね、うん、道路で来るよ、聞いてたらこの逆に睨まれるよ、何よって。もしかしたら自分とダブらせたのかもしれないな。まあ人おばさんだもんな、うん、誰がですか。なんでもねえ。
みんな朝鮮部落だった。今でも朝鮮部落なのかな、うん、今はもう2世3世が住んでんだろうけど、うん、朝鮮すら怒られちゃうけどよ、うん、日本人だって言うだろうけど、退任まで昔は朝鮮人だ最初はな、うん、一世は二世が朝鮮人だったら朝鮮人だったらそれは差別で、うん、それは差別だよ差別、うん、だからね昔は朝鮮部落だったけど今もう一世はいないだろうからほとんど豊洲にいる頃の話だからさその頃の人たちはもうお父さんの上だから生きてたももう救助とか尺だもんわからないですよこれから授業なんですもういいですかちょっと待ってください鉄板でよやるんでなんだよまた左に戻ったのバスローブで前を隠してだったらコートでもセーターでも仙台から来たのかね荷物積んででもおじはバスローブも来たんだよ仙台ナンバーでこっちで仕事してらんねえだろうだって知らねえよこの先なんかさだから届ける仕事があってさ、爪がな出てきたの爪どっから出てきたと思う自分家で入れないんだ。清野さんね、うん、自分家で入れないスタンドないんだ。な、うん、星はここで入れてからやった。殺害した後、血痕がつかないようにバスローブを着て。どっち向かいに来る？この家に入って。デールバス監督これ。さん向こうなり怖いね戦いだね、うん、お前の嫁どうにってわけだ古いから今式のあれにすんのか、うん、動かして、うん、荷物コンピューターでぐるぐる回ってあの人千夏さんにもう一度合わせてくださいよ必ず以上これはただの営業なんだ最近俺たちの身の方が筒抜けすんだ家族を守るため俺が二丁じゃないってことをちゃんと説明する今日からヒットマン今夜11時15分パッタマット急スキジューこれはやばい白菜これ大根そして牛で590円はいでしょこれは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 この時にオーブスワンなんて知らなかったよ知らなよくつけたよな吹っ飛ばす人もいるのかねどうにでもよねえ手前であんなカーブ行っているからね
てでもこんなカーブしてるもんな。この先左折専用レーンがあります。いつまでも。おお、危ねえな。看板はもうちょっと向こうにやってればいいな。どこから見てもスタイル決まってる。なんで？その秘密は山田電機が入る車が見にくいじゃん。ここ来たから泊まって歩いてるの。ただ東京なんでね。うん、千葉やたまんねえもん。これ夢も旨さも大粒です。新潟大学できた。入り口できたってまだまだ下は大変だろうけど。うん、